217점. た私たちは新しくしてくださる神様に心から感謝と賛美を捧げましょう。お立ちください。今週は34ページの賛美を歌います。 よろずとくにぎこわがしに向かいて声を高たがかに それから言わずしまなんだ預言者の友柄の妻の一人がエルシャに叫んでいたあなたの下辺である私の夫があなたの下辺である私の夫が死にました,死にましたご存知のようにあなたの下辺は 主を恐れておりましたところが貸主が来て,主が来て私の二人の子供を自分の奴隷にしようとしておりますとエリシャは彼女に言った何をしてあげようか 何をしてあげようか。あなたには家にどんなものがあるか。あなたには家にどんなものがあるか。言いなさい。言いなさい。彼女は答えた。彼女は答えた。橋田家の家に何もありません。橋田の家には何もありません。ただ油の壺が一つしかありません。ただ油の壺を一つしかありません。すると彼は言った。すると彼は言った。

あなたと子供たちの後ろの戸を閉じなさいそのすべての器に油を注ぎなさいそのすべての器に油を注ぎなさいいっぱいになったものは脇に置きなさいいっぱいになったものは脇に置きなさいそこで彼女は彼の元から去りそこで彼女は彼の元から去り,ら去り子供たちと一緒に後ろの戸を取り 子供たちと一緒に後ろのトウを取る。子供たちが次々に彼女のところに持ってきてくる。子供たちが次々に彼女のところに持ってくる。器に油をついた。器に油をついた。器がいっぱいになったので、器がいっぱいになったので、彼女は子供に言った。彼女は子供に言った。もっ,っもっと器を持ってきなさい。もっと器を持ってきなさい。子供は彼女に。 子供は彼女に、もう器はありません。もう器はありません。というと油は止まった。というと油は止まった。彼女がカムデ下に知らせに行くと、彼女が他の人に知らせていくと、彼は言った。彼は言った。言ってその油を売り、行ってその油を売り、あなたの負債を払いなさい。あなたの負債を払いなさい。 その残りで、その残りで、あなたと子供たちは暮らしていけます。あなたと子供たちは暮らしていけます。アーメン。アメン。神様がこの聖書の朗読を祝福してくださいますように。神に奉行奉德を祝福してお祈りを願います。では説教に始まります。特別三節今からしていただきます。ク、えー・キョン・キョン・モさんと。 キング・金クさんですけども、えー、特別賛美をお願いいたします。えー <music> Gracias. 주님께서. 저를 따라 읽어주시기 바랍니다. 시기, 얼마나 좋 감사한 그런 목전들이. 그게 있으리라 예수님을 구주라 구린 자는 좋은 일이 있으리라 많이 있으리라 우리 서로 뜨겁게 사랑하면 함리라 함께 있으리라 님 mm <laughs>